ゆるゆるな関節、解決します。プラぼっち研究所。皆さんこんにちは。プラぼっち研究所の所長です。今回の動画は、へたった関節が劇的復活、関節強化ペンを紹介していきます。ちなみに案件ではなくてですね、普通に自分で買ってしばらく使ってみて、これはめっちゃいいなって思ったんで、ちょっと動画にして感想を残しておこうかなって思った所存です。お気に入りのキットをかっこよくポーズさせたのに、数日経ったら腕がだらーんと下がってしまったり、足の関節が緩すぎて全然自立させられない、そんなあなたに見ていただきたい内容となっております。動画の全体の流れとしては、関節強化ペンの正体とは、関節強化ペン実演、他の関節強化の方法、まとめ、このような感じでいきます。それでは行きましょう。まず関節強化ペンっていうのは冒頭からずっと手に持ってますが、これです。ディスペイっていうメーカーから出てて、定価は税込み495円です。下の概要欄に Amazon の購入リンクを貼っておりますが、1本だと少し割高で2本だとちょっと安めに買えます。そしてディスペイってあまり聞きなじみのないメーカーだと思いますけど、中国のメーカーで関節強化ペン以外にも隠蔽力の高い水性ペンですとかヤスリですとかプラモデルに使える製品をいろいろ出しています。そしてディスペイさんの製品で一番有名なのがおそらくこちらのサークルカッターじゃないですかね。ちょっと話が脱線しましたが、こちら関節強化ペンというぐらいなので、キャップを開けるとこのように蛍光ペンのようなペン先になっています。この筆先を関節に塗りつけることによって関節を太らして関節を強化しようっていう製品ですね。そしてどのような液体が入っているかというと、ちょっと平皿に出してみましょう。ぬりぬりするとこのように白いサラサラした液体が出てきます。ペンの側面に説明が書いてあって、塗って10分程度乾燥しますっていうようなことが書かれています。なので10分放置させてこの液体がどんな風になっているのか確認していきましょう。はい、10分が経過しました。先ほどの白い液体が無色透明になってますね。そして触ってみると、なんかこう説明が難しいんですけど、ゴムみたいなちょっとペタペタした感じになるんですよ。ベタベタじゃなくてペタペタです。例えるならば昔の工具とかの持ち手の部分の皮膜ぐらいのペタペタ具合です。ちょっとマニアックな例えですけど、これ分かってくれると思います。そしてこの塗ったところがペタペタになることによって関節に渋みが生まれて関節が強化されるという仕組みになっております。この液体の成分はちょっとわからないんですけど、プラスチックには悪さはしなさそうかなとは思います。ただしちょっとね、匂いがあれですね。臭いとは言ってないですよ。この匂いが好きな人だっているかもしれませんしね。とりあえず関節強化ペンの説明はこんなところです。はい、それではここからは実際に関節が緩くなっているガンプラに対して関節強化ペンを使ってどんな変化があるのか一緒に確認していきましょう。今回の実験に協力してもらうガンプラはこちら、リアルグレードの暁ガンダムです。この暁ガンダム3色のゴールドメッキを使っていてめちゃめちゃゴージャスな見た目をしております。お値段も定価8800円とちょっとお高めです。ここ最近のガンプラということもあってプロポーションも非常に素晴らしくかっこいいです。ただし一つ難点がありましてですね、フレームパーツにアドバンスド MS ジョイントというものを使っておりまして、ランナーから取り外したらすぐに動く関節になっているということの代償に、ちょっと関節が緩い部分があるんですよ。腕の関節は今のところ大丈夫なんですけど、こちらの足はですね、開脚させると足の自重によってだんだん垂れ下がってしまうんですよ。なので自立させようとすると、だんだん足が開いていってコテンと転んでしまうので、今はこのようにスタンドを使って飾っております。今のところ左足は大丈夫なので、こちらの右足の関節に関節強化ペン使ってみて改善するのか試してみましょう。
まずは塗りやすいように足を取り外します。はい、そして問題の関節はここのボールジョイントの部分ですね。ここが非常にゆるゆるでして、足の自重ですぐに動いてしまいます。なのでこいつを取り外して、こちらのボールジョイントのところに関節強化ペンを塗ってみます。こちらを取り外す。結構簡単に取れます。そしてこちらのボールジョイントの部分に関節強化ペンで膜を作るように一周ぐるっと塗っていきます。はい、こんな感じ。10分程度乾燥させてから先ほどのこちらのパーツを取り付けましょう。はい、10分程度乾燥させまして、このように無色透明な状態になりました。指で触ってみると、なんかこうゴムの樹脂の膜が1枚貼られたような、そんな感じですね。そして先ほどのこちらのパーツをボールジョイントの部分に戻します。外装のメッキパーツも戻しまして、腰のパーツに再度接続します。さあ、関節の方強化されているのでしょうか。先ほどのように足を上げて、はい、このようにちゃんと関節が強化されています。このように振ってもですね、全然動かないです。しっかり固定されてます。これはすごい。ちなみに反対側はちょっと振るとぬるっと足が垂れ下がってきちゃうんですよ。なので元の関節よりもかなり強化されましたね。これだったら自立もいけるんじゃないでしょうか。この通り簡単に自立させることができます。これは楽に使えていいですね。以上、関節強化ペンの実演でした。はい、特別おまけとして関節強化ペンを使わない他の関節強化方法も少し紹介します。これで関節強化ペンの売り上げが少し下がってしまうかもしれないですけど、皆さんにいろいろな情報を発信していくのが私の役目なので、ちょっと語らせてください。それでもなお最終的にこの関節強化ペンいいなって思ってるんで、こちらがなくなったら2本目も絶対買います。いろんな関節強化の方法があると思いますが、とりあえず2つ紹介します。まず1つ目がニスを塗って関節を太らせるという方法です。これのいいところは100均のこのニスと筆があればいいのでコスパがとても良いです。ただたまにしかやらない関節強化のために保管場所を取るのと、関節強化で使うたびにニスの蓋を開けて筆にニスをつけて関節強化したいところに塗ってニスの蓋を閉じて筆を洗って筆を乾燥させて保管してってやってる間に季節変わっちゃうんで、ちょっとこれは時間がもったいないなと思ってやめました。あとは関節強化ペンに比べるとちょっとこの渋みの効果が薄いかなっていうのと、動かしているとニスが剥がれやすいっていうのもあります。続いて他の関節強化の方法2つ目が適当なビニールを挟むということです。実はこちらのマスターグレードのガンダムビダールもちょっと関節が緩くて、それの対策としてガンダムビダールのランナーが入っていた袋をちっちゃく切って軸にかませて渋みを持たせています。これはお金もかからなくてめちゃめちゃコスパいいんですけど、こうやって動かしててちらっとビニールが見えるとちょっとかっこ悪いっていうのと、分厚いビニールを挟みすぎるとむしろギチギチにはまりすぎて軸がねじ切れそうになってしまうっていう不安があるということです。そんなこんなのなんやかんやがありまして、私は最終的に関節強化ペン、こちらを工具箱に1本忍ばせておこうってなりました。たまにしか使わないんでね、ちょっと価格が割高だったとしても関節強化の道具を置くために家賃を払いたくないので、工具箱への収まりのいいこれくらいの大きさが妥当かなってところに落ち着きました。以上、他の関節強化方法の紹介でした。関節強化ペンの魅力をお伝えしましたが、いかがでしたでしょうか。キャップを開けたらすぐ使えるし、サイズもガンダムマーカーと遜色ないので、保管にも場所を取りません。それでいて使ってみると、関節に適度な渋みが与えられて、非常におすすめな製品となっております。
ただし模型店とかでは置いてなかったりすることが多いので、現地で探し回るよりはネットでポチった方が早いかなと思います。一応下の概要欄に Amazon の購入リンクを貼っておきます。そろそろ動画を締めましょう。てな感じで、このチャンネルではガンプラをはじめとしたプラモデルに役立つ情報の紹介や全塗装動画をアップしております。この動画が良かった、次の動画も気になるなという方は、ぜひチャンネル登録と高評価ボタンで応援よろしくお願いします。最後までのご視聴ありがとうございました。プラぼっち研究所よりお届けいたしました。プラぼっち研究所。